とトンネル。はい、トンネル出てきました。 J6LSK 局 J6CN 系。じゃあ村上さんも気をつけて帰ってください。また週明けお願いしときます。どうも。いただきます。あるわ。嘘、どうなる？それありますよ。逆だ。金包み。言われたよ。うまっ。昨日はしてないです。タイで2位です。熱いから。あ、それは熱いさ。あげていいですか？うん。オープン。ほら、だけども。なんでよ。本当っすよ。はい。第2回。いや、1回やろ。はい、さっきのなかったことで、オープンしていいですか？オープン。オープン。ああ、いい匂い。さっきよりいい。バイトン。こっちからやるな、バイヤーな。ラベルこっちに向けてね。向いてないし。き
たや。来来たやが来たや。親父ギャグやね。ちあちあち、これ人肌でない。ああ。熱っ。ま。感想は美味しいですちゃんと見ながら暴力受けた。4月1日にバーベキューした時に、暴力受けた。暴力っていうかまあちょっと酔っ払った勢いでいろいろとされました。何をされたんですか？手も使って教えてください。ジェスチャーで。あ、パンいった。パンいった。俺も工場選ぶ。簡単でしょそんな。いやー難しい選択やんほんと。マッチャー。仲良しやね。関節きついしてね。俺ちょっと何ちゃんやった？ゆきねちゃん。りょうたママもね、それに騙されてたね。せるように置いて。そうっす。腹いっぱい。危なっ。いいよ、消して。じゃなかったんで安いの買いました。この文字ですね。